よろしくお願いします。ゾーンがあの覚醒するみたいな、覚醒をテーマに結構 CM 何本かやってるんですけど、はい、ここはこうしていきましょうみたいな感じで、はい、はい、お願いします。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 すごいってこれ本物、本物にしか見えないんだよ。本番、スタート、よーい、せーの、はい。わあ、すごいわ。地下鉄だな、これ。バックです。ラガリで、でまあ飲み終わったらなんか行くぞみたいな感じで、ちょっとニヤみたいな、はい、ちょっと素敵な感じ。風が当たってます。せーの、はい、カット。お邪魔して見てたんですけど、あ、はいはいはい、はい、覚醒目覚めた感じわかりました。はい、これが見たかったんだよな。お願いします。本番回しなさい。以上で射精終了になります。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。こうなんかいい感じにこう決まりそうって言ったかな、いい感じに、青か、いい感じにめっちゃ効きそうな、こうグッとね、すごいいい感じにあのバッてなりそうな味やなっていう感じがしますね。デザイン的にもこのなんかやっぱこの、あ、これはやってくれるなって感じのデザインがしてるんで、やってくれるよね。やってくれる感じするっすね、うん。やっぱ僕らほんまにこの馬力横パッとこうギアをもう一つ二つ出さなあかんタイミングとか、まあ制作の仕事とかで活力入れたいなっていう時があるんで、そういう時にやっぱ手に取っちゃいますね、この感じをあの出されてたら。なんか仕事の間句読点を打つように飲むんですけど、これやっぱなんだろうな、こう聞いてる感じがはするんですけど、結構味がさっぱりしてるから飲みやすいんですよね。他のエナジードリンクだったらちょっとくどくて何本も飲めないなというか、あんまこうたくさんは飲めないなと思うんですけど、これだったら 500ml スッと飲めちゃう味だなと思いますね。実際あの新しいアルバム作ってる時も飲んでましたね。これのあの黄色いやつを飲んでました。こう飲みながらずっと書いてましたね。体もバチンとスイッチ入れて、でかつ気持ちもバチンとスイッチ入れて乗り切りたいなって時はね、やっぱちょっとこうゾーン飲みたいですね。あとやっぱり私も曲作りする時とか、あのやっぱりはかどるのが夜だったりするんですよ。昼からずっとやってきてて、やってきてるけどなんかあんまり思いつかないなってきて、夜パッと思いつくことはすごい多くて、でも思いついたんだけど眠てえなって時とかすごいあるんですよ。思いついたんだけど眠てえって時、マジでこれ必須アイテムですね。
なんかこの時入ったみたいな記憶ある、鮮明にこの時入ったっぽいなみたいな、俺確実にあんねんけど。そう、あの松永さんも見てたと思うんやけど、あのアドレナリンっていうバトルの、うん、ゴルビーさんって人と俺がやったバトルがあって、うん、それが2014年ぐらいなんやけど、なんか1回で決まらんくて、うん、その、あのレフェリーのタイカさんって人がなんかあの8本ぐらい、なんかあの、うん、タイカさんがずっと指で数えてて今何ターン目みたいな、で俺が気済むまでやってくれみたいなことを言い出して、うん、結果8ターンぐらいやったんやけど、やった、ね、その時はかあの自分でも後々振り返ってあの時多分入ってたと。あ、そうなんだ。なんかもうあのすごかったお客さんとか、うん、そのの感じとかも別に全く気、うん、あの気にしてないというか、相手の MC バトルなんですけど、もう相手のゴルビーさんという人の言ってる言葉と音だけを聞いてる空間におるみたいな、なんか、うんうんうん、もうなんかめちゃめちゃ気持ちいいとかね、なんか何も感じないんですよ、その気持ちよさというか、そのあの音だけ聞こえる状態みたいな、多分あれがもしかしたらみたいなのは振り返ったら思うですね、うんうん、時はライブ中のゾーンはこれゾーンっていうか分かんないけど、すっごいこうね寝起きとかテンションが低くて、な体が起きてない状況の時って曲流れる曲がめっちゃ速く感じるんですよ。でめっちゃ緊張してこうかかってる状態の時は曲がめっちゃ遅く聞こえるんですよね。そうするとリズムが走っちゃってリズムがずれちゃったりで、ですごい体が寝てるともちろんそのスピードについていけなかったりとかするんですけど、自分のこうテンションと心拍数と実際に流れてる曲がバチッと合って完璧にオンの状態でリズムに乗っけられた時が何回かあるんですけど、あれはライブ中のゾーンってのあれかもしれないですね。歌丸さんかな、ちょっと歌さんにはゾーン飲んでほしいですね、まあ、毎日ラジオしてと、執筆原稿書いて、ラップ書いて曲作って映画見てハードワーカーや、うん、でまあ本当多趣味じゃないですか、でも全部突き詰めるし、これでゾーン飲んだら逆にやばい、もっと仕事するような人、もうそれはそれであのちょっとあの後輩としては不都合だよね、ちょっとそれはそろそろ休んでもらおうか、ある程度押さえておいてもらう、歌さんゾーンを取り上げたい人でした、すみません飲んでたら取り上げます、ね、飲んで取り上げます、見つけ次第も、うん、見てくださいよそういうことすんの取り上げますそう、もともとそのいろんな組織に属してるし、まあ、2人組でやってるけど、であの大阪の仲本もやってるし、で、まあ、あのソニーというところでもやってるけど、俺は誰一人自分より偉いと思ってないし、逆に言うと俺は誰、ね、誰よりもその、偉いとも思ってない、なんて言ったらいいかな、まあ、まさしくリリックの通り、俺より偉いやつなどいないし、俺より偉くないやつもいないと思っているんで、なんかそういう対等にあの一緒に頑張っていけたらなみたいな気持ちもあるんですけど、まあ、でもこのアーティストとしてはこの神輿に立ってこの先頭で言ったらぶちかますことが仕事なんで、そこはちょっとあの任せてくださいと、やったりますよみたいな気持ちもあったりとか、なんかいろんなのがぐちゃぐちゃってなってる、一言で言えないから結構いろんな言葉紡いでこの曲にしたという感じではあるんですけど、何も考えずに聴いても気持ちいいあの曲にはなってるなと思うんですけど、いろんなこの歌詞の、仕掛けやったり言葉遊び的なこととかもなんか探しながら聴いてもらえたら楽しいかなと思いますね。まあ、でもそれこそゾーン時期に、まあ、確かにゾーン時期に作ったやつですよね、確かに確かに、ひたすら曲作りが楽しくなってしまう時期みたいなのがあって、まあそれゾーンだったかもなみたいな、あれ入ってたな、入ってた、もうほんと毎日3曲作ってあるの送るみたいな、長く入ってたんだ、そうそう、なんか曲作りたすぎて寝たくないみたいな、で曲作りたすぎて早く起きたいみたいな、ヒップホップ始めようとしてる人とかラップで生きていくぞって決意してる時点でもうその人はもうライバルなんで、だからなんかそのなんていうか俺が偉そうに言ったとしても、俺が逆の立場やったらなんか何分かったようなこと言ってんねんか、お前とか一瞬でやったるから、俺もやっぱりラップ始めたての頃とかはそのやっぱ大御所の人とかがなんかヒップホップってのはとか言ってたらはみたいな思ってたんで、だからなんかそういろんなねそういう気持ちがあると思うんで、まあうんとは思うですね、今から始める人の方が絶対的に
吸収するもんも多いし、やっぱ俺たちよりもすごい技術を持ってくるから、負けないように俺はもう頑張るから、別にかかってこなくてもいいです。俺らもそれ見習っていっぱい始めて、うん、どんどんもうすげえって思うけども、うん、俺たちもこうなんか確かにそうだね、これから始めようとしてる人に対してマジで負けねえからなってことだよね。そうでもマジで俺結構そうなんですよ、マジで負けへんから、ね、どんな技術を吸収してやってこようとあがくからね。俺は俺も吸収するからな、お前らから吸収するからお前らが材料やからな。いや確かに、あの後輩が先輩を見て学ぶだけだと思うんだよ、うん、めちゃめちゃ学ぶからな、全て養分にしたるからな、お前ら聞いてないふうに陰でめちゃめちゃ聞いてるからな、若手の音源みたいな。じゃあどうやったらここそのお前たちの新しいスキルをじゃあ逆に経験則あるからどうやってじゃあまた変えていこうみたいな、全部養分やからな、うん、どっしり構えること一緒ないからね。イントゥーザゾーン